音楽魂ラジオ、音楽魂、はい、イエイ、ありがとう、コキコキコキ、はい、皆様こんにちは、金輪四郎でございます。1週間ご無沙汰いたしました。金輪四郎の音楽魂、今日も楽しくやっていきましょう。もうね、12月もうすぐですね、はい、もうね、11月もね、もう昨日この間ね、はいはい、あの古希のね、はい、私誕生日を迎えましたけどもですね、はいはい、本当にありがとうございました。おめでとうございます。もう滞りなくね、生きてね、国を迎えることができました。よかったです、本当によかった。ありがたいですね。まず福島行きましたよね、はいはい、森さんの家の蔵、森深ね、うん、森宅の蔵でライブをやらせていただきました、はい。あの蔵もすごい、天井高くてね、うん、いい音がまたするんですよね、はいはい、あの蔵に40人も自宅に、ね、集まりましたね。すごいね、ちょっと宴会の中でね、もうね、飲み食い放題で、日本酒のその酒メーカーの社長とかもいろいろ来てたので、一升瓶が飛び交うようなね、村長さんをはじめ、村長さんをはじめですよ、そう、村長さん一番前、もうすごい、ね、すごい世界でしたよ ね、お世話になりました。ありがとうございました。あとその翌日が須賀川のプカプカ、はい、まあ毎度ね、誕生日やっていただいてますけどもですね、もう紫のハットジャケット、はい、T シャツもいただき、はい、それで本当にね、もう満員のお客様の前でね、やらせていただきましたね、はい、楽しかったね、はい、楽しかった。今回は ね、うん、なんかね、新しいアルバムもね発売したから、それもレコ初ライブもありましたけども ね、んで そう、そして横浜ね、うん、そして横浜シルバーバッグが、はい、先日でしたけどもね、はい、これがまたね、ギスタリストが3人、うん、サンサー、サンヨー、素晴らしい、高橋誠、菊田俊介、白浜久志というね、はいはいはい、ことでね、まず今日のゲストを紹介しましょう。白浜久志さんです、よろしくお願いします。先日はありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした、ね、お疲れ様でした、ね、もうすごかったね、もうみんな大喜びね、大喜びお客さん、ね、ねタイプが違う3人がね、 それぞれね、なんかね、うん、こうガツンと弾いてもらえるからね、え、大喜び。俺どうしようかと思ったもん。ギターは持ってるだけだっつって。そう。だからね、いやいや、あれはね、本当に楽しかった、ね。聞き応えがあったと思いますよ。うん、見応えがある。そう。だから今度のアルバムのね、ちょっとし静かというかブルージーな感じを先にやらせていただいて、はい、ジャジーな感じで ね、やらせていただいて、ちょっと声のトーンも低いんですけども。まあ、それからちょっと渋めにやって、うん、2セット目はもういつも通りガーンとね、そうですね、で白間くん、和子さん入って、もう、うん、シャーシーシャーシー、もうビッシーの音がすいません、シャーシーコーベル、和子さんの紹介、私の紹介もまだ ね、はい、高橋和子さん、どうも、どうも、高橋です、どうも、こんにちは、いつもの松下です、おなじみ松下としみさん、はい、よろしくお願いします、お手ごてでございます、ね、のっけから、ね、今日はまあ、今日はね盛りだくさんでしょ、中身もね、そうそう、中身も盛りだくさんですけどもね、うん、本当にまずはね、ありがとうございました、はい、無事にね、皆さんありがとうございました。今日ねスタジオにね届きましたのが、このカラオケ用のね、写真入り焼酎、これ横須賀のね横須賀に来ていただいてる方で、来ていた立川に住んでらっしゃるね、横須賀にね、お客様、長井さん、長井さん、ありがとうございます、長井さん、長井さんの名前も入ってるし、ここにね、カナオさん、カナオさん、国旗お誕生日おめでとうございます、ね、写真まで入ってます。この頃ステロイド飲んでるからちょっと むくんでるの、顔ね、そこっていう感じ、そうか、うん、今ちょっとスッとなって、ね、うん、この頃ちょうどね、こういうのができるんですね、これは焼酎なの、ね、ちゃんとわざわざ予約しないとこういうことできないから、これでしょ、ね、前々から予約していただいて、でも焼酎ってよく僕の好みをご存知、ね、鹿児島しかも鹿児島のね、これ米麹焼酎、すごいね、水神、
水銀、水銀、水銀じゃない、水銀じゃない、怖い、なんか怖いことですよね、怖いね。あの永井さん本当にどうもありがとうございましたね、あの素晴らしい、いっぱいねお花もたくさんいただいて ね、 皆さんいただいたね、お花もねたくさんいただいてもね、今日一気飲みしない、一気飲み一気飲みね。まずね今日は白間久志さんですけどもね、白間さんというとあの僕はもう博多時代の昭和っていうねライブハウスからの、まあ、友人ですけども、あのその当時はモーズをね、あのデビュー前のモーズをやってて、で一回モーズが解散ということになって、あの僕と一緒にバンドやろうとか言っててね再結成になってすぐ向こう行きましたですねそういうところなんですよいつまでその話かわいそうにそんなことがあったんですね。そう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 、いろいろ聞きに来てくれたみたいな。僕はまあ最初は弾き語りをやってたんだけど、ちょうど前長渕君とかもね、やっぱボーカリストって花がないといけないから、うん、あったこれ、うん、本当は。でスタジオでねリハーサルまでやったんですよ。あ、そうだ。あ、そこまで。そこまでやって逃げてました。やっぱあっち行っちゃった。すいません。そうそう、正解。それ以来キサーンとか思ってね会ってなかったんだけど、まああの40何年ぶりに会いましたね。でもね時、うん、時を経って会ったのね、また。そうそうそう。それはそれで意味深い。それでまたあの今回一緒にライブやったりとかもね、するようにちょっとやってくれるようになったりとか、あとなんか。まあ、あのちょっと レコーディングとかもね、あのひょっとしたら頼むかもしれない、うん、どっちかというと、まあ、ギタリストでもあり、まあ、シンガーソングライターでもあるんだけども、そのプロデュースとかね、あそういう、まあ、福山雅治さんの、ね、プロデュースとかやってたんで、最初のアルバムがほとんど曲があなたでしょ、プロデュースと、はい、うん、ね、うんうん、それでもうで、ね、あれ大変な大儲けした、松下俊美が言いますよね、あのね作詞家の松下俊美が、まあ確かに、ね、めちゃくちゃ売れましたけど、それはそうですよ、それは売れるやろ、山君ですダブルプラチナですから、もうすごい、めちゃくちゃ羨ましいね、いや、あのお金はどこに行ったんだいやでもさ、あれ後のやつ、あの要するに前に出してても、うん、その時のやつが売れたら前のやつも売れるんだね、ファーストって一番売れるんですよ。あ、ファーストだったからね、そうなんだ、後でついたファンがファーストってどんなのかなって、そうですそうですね、ありがとうございますでその時は何、曲は全部書いてたんですか、あなたは、うん、その時は福山さんがわから CEO を書いてたの。あ、そうなんだね、だけどその、うん、まあここで言っちゃなんだ、まあいいやアミューズがね、やっぱあの作詞人とか、あのアスカとか、あの当時売れてるいろんな人たちに楽曲いらしてて、うん、お前の詩なんかあれだよって言ったっていう感じだったんだけど、うん、見た時に僕はね、うん、こいつは天才だと思って、うん、結構ぶっ飛んでたから、うん、あ、そうなの、詩が、うん、だからそれをその楽曲にするノウハウが彼は知らなかっただけだから、うん、これこれこういう風にしてストーリーをこう に、うん、にしたらって言って、うん、あの曲にして、うん、でそれはもうアミューズレコード会社を黙らせて、うん、全然評判いいんですよ、だから僕は今でもあなたアミューズと BMG にはでご両親に絶対ファーストアルバムって大事だから、うん、ここであのひよってね、うん、あの大サッカーの曲入れても、うん、この子は絶対売れるからっつって、うん、無理やり押して、でそのアルバムは全然売れなかったんだけど、うん、それ以降ね、彼も頑張って、うん、でやっぱいい曲書くようになって、もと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 やっぱ彼はもう天才だったから、うん、そうなんだね、あ、たまたま俺がそこにいたっていうだけで、俺まあでもたまたまあれだよね、九州、あ、あの、うんうん、ね、福山君もそう、そうでしょ、長崎だっけ、長崎でしょ、うん、僕いなくても絶対今の地位には行ってる、その作詞をさせたっていうのが大きいと思いますよ、その後、まあそうだよね、あなたでもだって自信になるしね、うん、博多の名前、明太ビートの中には入ってるよね、その後に、まあ、あのソロでもデビュー してるんだよね、まず僕、うん、あ、はいはい、最初にメジャーデビューしたのがソロだから、そうだよね、最初がソロだ、うん、最初ソロだったんだね、僕ほぼ同時に ARB に入ったって感じ、で そうか、その頃に ARB で、うん、ギターを弾いたりしてたんだね、うん、そうかそうか、うん、ARB 時代というのはどれぐらい、4年ぐらい、そんぐらいかな、そうなんだね、うん、そうかそうか、それでまあ、 あのプロデュースとかいろんなことの仕事の方が逆に
まあ、そっちの方が、うん、まあ、外の仕事の方がやっぱ多かったし、うん、そっちがメインだった。でも結構あなた昔からあの博多のあの明太シーンとか、俺たちはほらロカズとか、うん、あの辺が同時期にいたじゃん。山善とか、うん、あのあとモズ、うん、うんとね、連中、あとあのシュインランドロケッツに行ったあの浅田君と川島君とか、うん、そこら辺でもあの森山がボーカルで、あなたはギターで4人で、うん、フーとかしてたもんね。 それはかっこよかったんよ、うん、俺そのイメージがあるよね、うん、なんかあの、うん、そっちの方がデビュー前のね、うん、あれかっこいいなとか思ってたけどね。だから森山達也氏も、まあ、ずい前に話した時にいま、うん、だに言われるんだって、うん、最初のモツが一番好きで、うん、私はあのそれ以降は認めませんって言われるんだよっつって。いやでもなんかこうしてましたけどね。それが好きなね、あの子供たちいるじゃん、子供たちおかしいけど、まあね、その当時もまあね、まあ、ありがとうございます。でもやっぱりそんなことないんだけど今の、ね、そう、俺たまたまだからエピックの僕の後ぐらいに入ったのよ、モツが。ああ、そうか。そうそう、だから片桐さんだったから。俺のディレクターもそうだったんだけど、うん、プロデューサー、うん、片桐、うん、で、だからそのモツとか、あと CBS のジェームスのほらバンド、スライダーズ、あの辺がね、1年ぐらい違うだけなんだよね、うん、それでちょっとすれ違ったりもしてるんだよね、うん、だから孫さんの次の世代だよね、2つ3つ下ぐらいじゃない。いや、まこちゃん俺と同じだから同じ年を、うん、まあ、年はデビューとデビューが80年ぐらいか、まこちゃん80年だから、いわゆるあの81年79年79年か、あ、じゃあその後だね、テレビに出ないととにかく認められない世代じゃん。そうだねで、それは俺らが見てて、で俺らはほらテレビに出ないけども、なんとかかんとか頑張ってライブハウスとかツアーずっと回って、うんうん、なんかやる世代っていうか、だから大きいですよね、2つ3つ。ああ、そうかもね。だからテレビで見てた僕らの店でしょ。そうだね。そう、なんか、まこさんとか昔のね、若い頃のあれがよくあの、なんていうか、ヒットスタジオ、ヒット番組とか出てたから、やっぱりあれだよね。昔の若い頃写真が出てるよね、うん、結構残ってるね。見た。どうだ。どう。何が。ああいいなとか思う。誰よ。それやらないよ。自分で。いや自分でいいなとまあ思わないけどね。まあでもそういうのがあるっていうことが、やっぱみんなはね。いや嬉しいよ。テレビってすごいよ。俺それやると、ね。だから今やってること全然違うからさ。まあ。ね、そういうのあるかもしれない。まあ、だから一曲のために一日潰れるみたいな。そうそう。いやだからあれ1曲売れたらすごいんだよ、まあね、俺だからヒット賞はもらったけど、うん、あの自分の曲でね、作詞作曲でも、その時一緒にいた吉幾三は雪国だったから、うんうんうん、ゴールドディスクでもう家建つわけよ、うんうん、同じレコード会社だったからね、うん、その年によ。で俺はシルバーだけでさ、家は建てなかった。そうそう、家もなくしたから。なくしたって言うのもかね。まあ、ということでね、今日白浜さんのね、はい、あれだけども、最近ちょっといろいろライブ活動とかも、まあ始めていて、まず今日も音源をちょっと持ってきていただいたんですけども、はい、それはこれはどういう感じの。小山拓司と、はいはいはい、湯川東弁、ね、はいはい、東弁、はい、僕とで、うん、コーラス重視のバンドを組もうかっていう、ね、ちょうど去年、ちょうど1年前ですよ。あ、そうそう、うん、これなんか CSNY みたいな、うん、まさか CS1N みたいなのやろうかっていうと俺は思ってたんだけど、うん、東弁さんは、うん、なんかアルフィーみたいなバンドを作るのかなって思ってたらしいっていう、今更それはないやろっていう。なんかかわいい、東弁っぽい でしょ、かわいい、ね、で、うん、ちょっと今年に入ってから、うん、僕のとこ自宅スタジオに集まって、あ、これ録音したんだ ねで、ちょこちょこ録音したらもうすぐ10曲溜まっちゃって、ほんと超ライブやろう、 CD 出そうって話になったんですよ。タクジ、ヒサシ&トーベン、これ素敵じゃないですか。この僕なんかメンバーが一緒になるっていうのはものすごい意外だったんだけど、トーベンさんは小山君の、
ツアーとか手伝ってたらしいですよ、うん、らしいね、うん、あの親子くん CBS からね、うん、出てて、うん、結構渋行とかいろいろやってたもんね、うんうん、僕があの ARB で子供バンドなんかでよく一緒になった時にはもうトブメンさん辞めてたんだけど、うん、あそうなんだ、うん、もちろん名前はね僕も存じ上げてたんだけど あそうなんだね、いつだった2019年のフジロックか、うんうん、の時にあったんですよ向こうで僕フジロックの、うんうん、僕と小山くんのライブの前にトブメンさんと京二さんがあそうなんだ、うん、佐野史郎の佐野史郎さんの、佐野史郎さん、ね、あのバックバンドやってて、あそうなんだね、うん、それ で, あでその時にあの白浜プロジェクトで、うん、その時は白浜プロジェクトで行って、ね、でその時初めてお会いして、それでじゃあちょっとこれはでも面白そうだ ね, ねちょっとまず聞いてみようかな、これ風景っていう、曲ですね。しみるんですよ、還暦すぎると二十歳の俺が聞いたらふざけんなっていうロックミュージシャンも27で死ぬんだバーロって多分言ってたと思うんですが、まあね、すいません。いやでもね、いい曲ですね。これちょうど僕らとか聞くとホッとするよね、なんかね、これ中塚正人さんの、うん、詩曲、でセンチメントシティロマンスとかね、うん、六角精児さんとかもいろいろ歌われてるっていう、ね、曲ですけどもね、風景、あこういうのはなんかいい感じだね。このライブがまたあるんですね。はい、来年の まずちょっとちょこっと ここだけでも聞いておきましょうか。うん、いつだっけ、なんかありませんでした。ね、18日だったかな。1月18日じゃなかった、うん、そうだね、1月18日これ、拓司久志&当面、新宿御苑、
新宿御苑ルートっていう、ルート、うん、割とこじんまりしていい声があって、18時半からですね。これ1月18日、はい、これぜひ皆さんね、面白い感じで ね前回ソールドアウトだったんで、あ、早めにどうぞ。本当人気あるんだね、うん、あ、小山くんもまたね、小山さんね、あもう、うん、であと2月1日が名古屋かな、うん、名古屋行くの、そうかそうか、2月1日本当だね、ブラッシュアップ、お暇だったら名古屋ブラッシュアップ名古屋まで、うん、豊島さんも、うん、名古屋まで、これじゃ東京でいい、東京で名古屋行くかな名古屋行くの車で、マグさんもぜひ、ね、まあね、本当これも頑張ってほしいと思いますけども、これはあれいつ頃作ったんですかね、これもうこれはあれライブ会場とかで売ってる、うん、ライブ会場だから、レコ発が7月だったかな、うん、今年の、うんうんうん、だけどその前にできてたから、うん、あの東弁さんとまた大山くんがもう日本全国まあ、うん、すごい回ってるから、うん、そうだね、ほとんどもうレコ発の時にみんな持ってたっていうなんだかよくわかんないラブになっちゃいましたけどそうなんだなんかかな、大山くんも忙しいみたいね、忙しいですよ、ね、俺だけなおいでって言っといて言ってきましたけど、同じ九州の、うん、2人ともなんかね、うん、俺だけ暇なんですよ、だからだいやいやいやまあでもね、それぞれね活躍のこの3人が一緒になってやるっていうのはいいですよね、これもね、うん、まあいろんなご縁がねやっぱある、ね、うん、ね、来たいって言ってましたよ、小山くんも、あの東弁さんも、うん、俺のこと好かんじゃなかろうねって言うとって、いやいやよろしく言ってくれと、あの小山、あ、そう、小山くんも九州やもんね、あ、そう、うん、そうそう、熊本、熊本やもんね、熊本出身ね、うんうん、あいつも後ろ足でスナック引っ掛けて、あの故郷出てきたやつだな何ですかそれか、いや、小山くんはね熊本が一番客の入りが悪いっていう噂もあっていやでもね、小山くんはね、俺考えるとね、尾崎豊の前だからね、うん、尾崎豊が彼が尊敬してることを気にして、うんうん、すごい意識してた、うん、そうそう、人だからね、うん、やっぱりそういうそれだけのものはね、うん、結構持ってるしね、すごい世界をずっと貫いてるよね、うん、ディランみたいになってるじゃん今、うんうん、見た感じそう思ったったし、格好もね、うん、あ、意識してますって、うん、少しは意識してるんじゃないですかって、かっこいいよね、まあまあまあ、うん、渋い、いい感じですね、ということでね、今日白浜久志さんですけどもね、うん、この今日の音源はね、もう一曲あるんだけど、それちゃう聞いてみる、うん、先にこれはですね、それさ、これ何面白い、なんと AI で作った、ボーカルが AI で、まあ、ミックスも AI なんですけど、うん、本当にね、アマチュアの方、京都在住の落合俊也さんっていう方がいて、うん、はいはい、で、僕はそういうことやってるんですよ、うん、要するに作詞作曲した曲をデモ送ってくれたら、うん、それお笑いアレンジして、うん、海外のコンペに、うん、エントリーさせて、へー、で結構賞取ってるんですよ、ほらギダジョの子たち、あ、はいはい、あの子たちも賞取ったし、うんうん、そうなんだ、うん、海外のあれで、うん、で今回はちょっと、うん、AI に強い亀西康っていう、うん、結構売れっ子の最近いわゆるなんていうのエレクトロダンスミュージック系に強い、うん、彼も九州出身で、まあ、昔から仲良いんだけど、あ、そうなんだ、ちょっと共同プロデュースで頼むっつって、まあ、共同プロデュースで、まあ、僕がヘッドアレンジして、うん、アコギとピアノやって、あとは全部彼に丸投げでやってもらったんだけど、俺の方がギャラ高いっていう本当で、AI ソングコンテストスイスかなの、うん、それ世界で一個だけなんですけど、うん、それでセミファイナルまで行って、でそれ一応向こうのホームページでも出てるんですけど、一応全部聞いたんだけど、うん、絶対俺らが一番いいよなって言ってたら、うん、ファイナルリストまで行かなかったっていう、うん、そうなんだね、チクショーみたいな、来年頑張るぞみたいな、それは何 AI のコンテストなの、うん、じゃなくて、で結局それがね、うん、よく調べて、要するにボーカルが AI だけだったんですよね、うん、で強烈、本当にほとんど AI でやらせてる、楽曲がやっぱなんか結構選ばれてみてね、僕らは AI 使ったのはボーカルだけボーカルだけだったんで、そうなんだ、うん、そういう時代なの、もう
もうちょっとじゃあ俺も聞いてくださいよ。俺はどうやって生きていけばいいんだよ。それも70もなったよ。それ聞いてから聞いてから、聞いてから出るコメントとか言ってんだけど、聞いてからコメント聞いてみたい。聞いてみたい。これね、スワンソング。なくなりますよね。これはね、文句言わないし。これはなんていうシンガー名は何だろう。AI って書くの？すごいな。AI のシンガー？俺も AI かな、吉郎。AI かな。AI ね。AI って便利なんだよね。でもね、フライヤーもね、昨日 AI で私も作っちゃったけど簡単。だから本当。もうだからあれですよ、金吉郎フォーエバーですよ。そうだよ。もうあと どっかにこう声だけあれしといて、歴史ある限り、はあ、すごいね、面白い。いやでもなんかあれだな、ちょっとなんとなく俺、なんかこう認めんぞっていう、そういう気気が大事だよ。AI垣さん、AI で結果ってどうすんの？
喧嘩って AI にね AI 喧嘩ってどうするんだろう AI を超えればいいんでしょうまあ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 、ね、いやでもねそういう時代なんでしょうねもう素晴らしいよすごい ね時代はすごいすごいなだからそのズレとかもそういうのも、ね、全然 ないとか音程とか狂わないわけっていうかまあそれも含めてたから、ね、全部エディットできるわけだから、うんそうだね、で人間もそうですよそうだねもうリズムの悪いのもね、うんうん、全部音程も全部直せるもんねさすがに1オクターブぐらい外されたら直しても絶対嫌があるけど、うんうん、半音ぐらいなのもう、ね、全然大丈夫ですよ ね、うん、なんかもうねいやそのズレが良かったりするんだけどねそうそうそう俺たちの世代はねちょっとズレてるところがなんかいい味だったりとかねまあそういう時代もうね終わったんだねいやだから逆にもう僕最近あれですよエディットしませんよボーカルはあそうあ、うん、自分の人のやる時も、うん、そっちのいいもんそうやろ、まあうね、俺たちはそう思うよねなんかねなんかこう整形美人がほらなんかそうそうなんかみんな同じ顔に見えなくなっちゃうっていうかそうそう割と、うん、あの韓国のあそんなことないかドラマとか出てる人なんか同じような顔になっちゃうでしょしてないみんな、うん、みんなねなんかこう割と、うんうん、なんかみんなどっかで見たような感じの美人に、うんうね、こう平均的になんか、うん、ね、うん、あのそんな感じだよね俺だって昔東京出てきた時もみんなイーデス・ハンソンに見えたもんイーデス・ハンソンかわいいなんだそれはわかりませんいやいやでもみんなイーデス・ハンソンか EHL 外国人見たら、うん、外国人の女性見たらだから今残ってるいい作品ってそれこそクリックもなければ、うん、もうせーのでねもうモーターの曲なんかだってもうせーのだからバランスめちゃくちゃ悪いけどでもかっこいいよねもうだ要するになんていうの差し替えとかできないでしょ、はいはいはい、でもそれやっぱ残ってるでしょ、うん、そうここ30年ぐらいのやつがねあと30年残ってるかって言ったら、うん、その30年かその前のやつは多分残ってると思うけど、うん、やっぱねデジタルになって24ちゃん、うん、48になって、うん、こうねクリック聞きながらこうアーティストがバラバラに撮ってたのってのはこれかあんま残んないような気がするなやっぱなんかもうライブの一発撮りとかさ、うん、そんなのが今は逆に俺なんか新鮮に思えるんだよね、うん、なんかライブって CD よりもライブの方が絶対いいじゃん、うんうん、でライブのさそのガーンっていうねその、うん、感じってさ、うん、CD はやっぱりゆっくり聴くから、うん、ちょっとゆったりめの感じの方がいいんだよね、うん、あ力入ってない、うん、でライブってやっぱちょっと力も入ってるけど、うんやっぱそこでしかないようなその時でしかないような音圧とかそういうのが出るから、うんうん、CD もこれからつくっていうかああいうの録音物作なくていいかもよライブだけああ逆に言ったらね、ライブに来てもらうしかやらないああそうだね、うん、そのぐらいちょっと お高くしてはいはいはい、はい、で逆に来た人には、うん、もう音源はただだよああそうどうぞみたいなだって穴も作るのそんなお金そう、ね、そうなんね五郎さんはやってるよ野口五郎さん昔から、ね、期待野口五郎さん、うん、なんかそういう商売になんか撮ってるみたいで特許かなんか野口五郎さんがライブの音源を、うん、その売るっていうか CD にしないでだって CD とか出したらも もう翌日には MP3 でもう中国のとかサイトで全部ダウンロードできちゃうからそうだよね全部やられましたよ、まずね、売れないよねお持ち帰りサウンドっていう感じ、うん、それがいいんじゃないかななるほどねなるほどね、うんうん、そういう風に考えればねまたと違うね良さも、うん出てくるかな、うん、なんか AI が登場したらシーンってなってきたなこれなんか AI に弱いんだよさっきの AI はどうしたのだから AI が怖くなってきてさ夢に出てきそうでさAI がねスカーン俺うんまあまあということでね今日ねあのなんか生歌を歌う、はい、もうそのためにそのために誠さんも今回無理してきてるどっち行きますか今日はいい夫婦の日あ
11月22日、あなたのじゃあ、いい夫婦の日、うん、こっちから行きますか、オリジナルいきますか、オリジナル、あなたいい歌だ ね、それ僕白間くんの歌の中では結構すごい好きな歌がありますね。歌詞があった、12、3年前に出したの僕これね、あの神々の誘惑っていうんですけど、これねすごいいい歌、いい曲なんですよ、僕好きな曲で、これあのギターコーラスとかミックスは田中一郎さん、はい、あの海バンドのね担当してて、うん、ちょうどね僕は介護で九州に帰らなきゃいけなくなって、うんうん、慌ててちょっと向こうに帰らなきゃいけなくなったんで、うん、ちょっと、ま、丸投げっていうかちょっと頼んでお願いしますみたいな。あ、そうなんだ、うん、でやってくれて、一郎さんだったら隣同士だったらしい、そうそうそう、生まれた時に、ね、実家がね、そうガキちゃんの時にすごい、で、で中学校の時に俺が1年生の時に一郎さんが中3年で、で、応援団長だったっていう、あ、応援団長がやってたんだ、あの人すごい、で、次に俺が ALB に入った時に、うん、あの、まあ、連絡くれたんだけど、うん、何の因果ね、とはなく一郎さんがすいませんね。面白い。いきますか。ということで、神々の誘惑いきますか。お願いします。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。神々の誘惑。
神の誘惑ですね、いい夫婦の日、ね、これはね、なんかそのいい夫婦の日っていう、まあ今日がそう、そうなの、うん、そう、11月ということでね、今日歌っていただいたんですけどそのでもこれは当時離婚の危機のある知人が多かったので彼らに向かって書いた曲らしいのね、白間さんがね、だからアラフィフですよ、うん、アラフィフ、アラフィフ、アラフィフ、ね、のぐらいのがみんな、うん、もう最後にもう一回ちょっと青春をみたいな、うん、ふざけたことを考えてるやついっぱいいて、うん、励ましの全員離婚しましたからね励ましのつもりが入ったのにみんな離婚したって決意を新たに、なんかさ、カナヲさんの曲ってさ、うん、やっぱなんだろう、こうなんか断崖絶壁になんかさいる人をさやっぱ呼び戻すなんかやっぱパールじゃん、俺押したんだよね、押すんだ背中を、もうそう離婚なんかするなよっていう気持ちで書いたら気がついたらドーン押すんだみんなしちゃった、おっしゃいましたね。でもあのなんだろう、声とね、あのそのメロディーがいいから、うん、ものすごいなんだろうな、なんかこうホッとするんだよね。そう明るい気持ちで、うん、あの俺は僕も重苦しいからね人生は俺の人生重苦しいから、だから俺みたいなのが重苦しい蓄光が入ってるからね俺ね、蓄光が入ってるんですよ、それでちょっと暗い関係あるんですか、関係あるね、こういう曲だとほら悩んでたのよし、やっぱり分かりようって思っちゃったそっちだからさいいね、神様がね、別の人生をね、別の人生も歩んだ方でもいいんじゃないって、素敵な曲よね、神々のいい歌、白浜さんのねちょっとスケジュールをざっとご紹介しましょう、はいはい、ですねまずね、12月21日これ白浜久志、鶴川瞳さん、はい、これこちらです、うん、渋谷ハーネスっていうね、これ18、渋谷じゃなくて阿佐ヶ谷、阿佐ヶ谷ハーネスね、18時半からですね、これ鶴川さんロッカーズ、はい、ね、うん、元ロッカーズで、うん、まあ、陣内孝則、はいはい、はい、うん、陣内君のバンドだよね、ロッカーですね、え、ギターの方、うん、そう、いい男だよ ね、この私も初めて拝見した、かっこいい、ね、鶴川ひとみさん、これは2人でアコースティックですか、はい、うん、これが、12月21日、阿佐ヶ谷ハーネスですね、18時半から、僕も行ったことありますね、うん、ね、で1月18日が、先ほど言いました、拓司久志&東弁新宿御苑のルートね、1月25日金尾志郎、はい、お南林間ハイダーウェイ、これも詳細見てこれは金尾志郎っていう人がね、最近生き返ってきましたけども1月25日、はい、これは南林間ハイダーウェイおなじみですね、それで、2月1日、これは拓司、これ久志東弁、これは名古屋、先ほど言いましたね、うん、ブラッシュアップですね、うん、名古屋ブラッシュアップ、2月8日白浜久志クロス、うん、ね、レザースっていうバンドを やってるあの男なんですけど、うん、こうこう、あのもう素晴らしいアーティストですよ、あ、そうですか、うん、あのボーカルの方、ボーカルギター、うん、これは阿佐ヶ谷ハーネスですね、うん、これは 2月8日ですね、で2月22日小山拓司、白浜久志、阿佐ヶ谷ハーネス、これもね、これ2人のね、まあ割と2人でのパターンというのはよくある、もう結構馴染んで、ね、ますよね、バンドでもやるし、っていうかアコースティックでも結構、とりあえずバンドだとリハーサルとかいろいろ大変だからあ、まあね、小回りが結構2人だとだって孫弁だってそう、まあね、だから一緒ですよ、ああそうなんだね、リアンなくていいですもんね、うん、なんかそんな感じでね、お届け、したいと思います、はい、皆さんぜひね、こっちはね聞いていただきたい、前回瞬間的にソールアウトになったから、おでもまだちょっと鶴川くん、うん、さすがに ね、 このね多分鶴川人気だと思うんだけど、鶴川くん人気あるの、うん、ね、まだちょっと席あるんで、白鶴ですよ、うん、知らましたし ね、わざと鶴川ひとみ、これ素晴らしいですね、ありがとうございます、ということでね、はい、
楽しみね。うん、楽しみです。お便りいきましょうか。はいはい、はい、皆さんこんにちは、はい、割と晴れてる博多です、うん、予想通りどんどん秋、それに、うん、春が短くなりますね、はい、そう 秋と春がなくなっちゃったね最近。そうだね、そんな感じになった ね、 ね、先週のリーちゃんに引き続き今週も福岡の誇り、うんうん、ゲストは白浜さんですね、うん、おかえりなさい、うん、これミキさんです。あ、ミキさん、なんといっても9月28日のシルバーバックでの最高のライブは思い出されます、うんうん、しげきさんとね、やった ね、 ね、 時ね、あのエコーズのね、うんうんうん、やっぱり一流のミュージシャンっていうのは、キャッチする能力が違うんだなって再確認させていただいた記憶があります、うん、今日はまた最高の博多の話も含めて楽しみです、うんうんうん、加納さんシルバーバックでのバースデー投げ銭ライブもお楽しみ様でした。はい、ありがとうございます。メンバーも勢ぞろいだったし、うん、盛り上がったことは想像に難くないですね、うんうん、オイラは日曜日に、うん、自分たち昭和39年生まれのミュージシャンが一堂に集まったイベント、うん、4時間半の MC をやって心地よく疲れ切り、うん、そのまま杉本敦彦さんのライブ、そして一昨日と昨日はムーニー&コテツを博多と黒崎で楽しんできました、うんうん、博多では痛風明けの茂木さんがまたも飲みすぎてやばかったですよなるほどね、あのお酒もね、あのまあほどほどにしましょうね加納さんも横浜では解禁されましたね横浜少し飲ませていただきました ね、 ね、あのまあまあでもほどほどに大丈夫ですか、うん、あのただもう少し調子は良くなったから嬉しい、もうすぐ息ができるようになったからね、うん、それがもう一番嬉しい ね、 ねということで生歌ね、あの、うん、ちょっとみんなでなんか歌える曲歌う、これ あなたアメリカ好きなの。いや好きってわけでもないけど、あの、ね、トランプがまた再選されて、でこのあタイトル言うと名前のない歌っていう1972年に世界的大ヒットしたんですけど、アメリカっていう3人グループで、はい、そうですね、やっぱりこれがやっぱ当時のやっぱ環境破壊の、はいはいはい、あのをテーマにしてあのだと思うんですよ、詩読む限りは。でなんかトランプがどうせまたねパリ協定から離脱して、うん、いわゆるあの CO2 のデータはあれ全部フェイクだとか、うん、また相変わらず言ってるから、うん、ふっとこれ思い出して、なるほど、で、うん、でこれしかもこの曲は、うん、すごいな、コードが2つしかない、ね、すごいね、でずっとで途中で全然変わらない、うん、あとメロディーもノート2つっていうか、うん、この2つしかないっていう、うん、とてつもない、うん、曲なんですけど、それが世界的ヒットしちゃったっていう、うん、だからエイプとかね抑えられない人にはすごくいいんじゃないか、ね、いやいいね、で私でも弾けるから、いいですか、はい、はい、行きましょう。
かしいな、なんか懐かしい、ね、うん、懐かしい。今日はね、白浜久さん、あっという間のね、もう時間来たでしょ、来たね、来たね、俺途中までで いい、途中までなんかしようかねと思ったら、あの、いや道かなんかしようかな、またね、お届けしました。はい、この曲が最後になります。ちょっとショートバージョンでお届けします。はい、今日のゲストは白浜久志さん。ありがとうございました。ありがとうございました。おなじみ高橋真さん。ありがとうございました。松井俊美さん。はい、ありがとうございました。花尾由志郎でございました。また来週お会いいたしましょう。See you next time!
優しい。あの人は今はない。